熱火花などはい、皆さんこんにちは。車の大自然角川シノピーです。今回は私袋叩きされたわけではございません。顔がかなりパンパンに腫れております。またやっちゃったんですよね、日焼け。曇ってるから大丈夫かなとか思いつつ、気づいたらめちゃめちゃ焼けちゃって、今ちょっとむくんでいる状態です。数日したら落ち着くと思うので、当分これで我慢してください。殴られたわけではないです。で、今回はこちらです。一年ケミカルズのガラス美人という商品。こちら皆さんご存知でしょうか？ガラスに使用する鱗除去剤ですね。結構ね、使ってみてくださいっていう声が多かったので、こちら今回使っていこうかなと思います。かなり頑固な鱗も除去できるみたいなんですが、注意点もね、結構あるので、そこら辺もちゃんとね、説明しつつ使っていきたいなと思います。そしたらこちらがガラス美人ですね。でかいです。500g で、側面に注意書を必ずお読みくださいって書いてあります。ここね、結構重要です。で、裏面に注意事項とかが書かれているので、ここをねちょっとまず見てもらいたいかな。この辺ですね、危険有害性情報っていうのが記載されております。引火性液体および蒸気、皮膚刺激、重篤な目の損傷、アレルギー性皮膚反応を起こす恐れ、発がんの恐れ、臓器の障害、長期にわたるまたは反復暴露によって臓器の障害、水生生物に有害。これを見て皆さんはどう思いますか？少しでも怖いなと思った方は、この商品のね、使用は避けた方がいいのかなと思います。けどこれってすごい重要なことなんですよ。この書いてあるっていうことが。で、一応成分は脂肪属炭化水素と研磨剤酸性で、業務用って書かれているんですが、あくまでも量がね、業務用っていうだけで一般の方も使える商品になっております。頑固な鱗を落とす、簡単に落とすもの、溶かして落とすものっていうのは体への害もある可能性があるというのは認識してもらいたいなとは思っております。で、これちょっと下の方に行くと、さらに詳しくは安全データシート（SDS 等の資料をご覧くださいと書かれています。SDS っていうのはその安全データシートと呼ばれるものなんですが、この商品を安全に使うためのその資料っていうのかな。例えばこの商品を使って皮膚に触れてしまいました、目に入りましたとかね、どっかに書いてあると思うんですよ。目に入らないようにとか。で、もし入っちゃった場合どうすればいいのかとか、そういったことがこの SDS に記載されております。よくね、その SDS は提出できません、真似されちゃったら困るんでみたいな、そういう風潮が最近あるんですが、そんなね、簡単に真似できるようなほど細かく書いてないです。その成分が記載されてるんですけど、何々が何%、何々が何%でこれが出来上がりますみたいな資料じゃないんですよ。そこね、結構ね、履き違えてる人が、メーカーの中、企業の中で僕はあるのかなと思っていて、そうじゃなくて何かあった時のために使いたいですと。よくね、SDS もらいたいんですけどっていうと、うち企業秘密なんでみたいな、そういうところはね、若干僕的には怪しい。入ってちゃいけないもん入ってんじゃないのとか、だからこの発がんの恐れがありますとか書いてあるんですが、怖いなとは思いますよね。けどこれ書いてあるっていうのはすごい重要なことで、こういう恐れがあるのに書いてない洗車用品とかももしかしたらあるんじゃないのかなと僕は思っております。一年ケミカルズっていうね、クリーンビューハイブリッドストロングアルファとかを販売している会社なので、こういったところはすごいしっかりしているのかなとは思います。っていうのもね、洗車をする人で、家族をお持ちの方、子供がいる方とか、もし何かあった時のためにやっぱこの安全データシートは見れるようにしておいた方がいい。例えば溶剤とか怖いなと思うものは、安全データシートは取り寄せた方がいいと思います。で、事前に見てから、どういうものなのか、どういう対処をしないといけないのかで、頭に入れてから、使った方がいいのかなといった感じです。なので今回はこの商品を使ってガラスの頑固な鱗を落としていきたいなと思います。はい、そしたら外にやってきました。で、今から実際に使っていこうと思うんですが、さっきはね、ビビらせてしまった部分もあるのかなとは思うんですが、理解しておくことはすごく重要ですよといった感じですね。ちなみに SDS の方はホームページから会員登録すればダウンロードすることが可能でした。その SDS に書かれている内容としては一部なんですが、例えば安全対策として吸っ
ったり飲んだりすることはできませんよ。人体に害があるので飲まないこと。あと吸入すると人体に害があるので換気のいいところで使用すること。熱、火花などの高温なものの着火源からは遠ざけること。粉塵、ミスト、蒸気を吸入しないこと。取り扱い後は手をよく洗うこと。この製品を使用するときに飲食または喫煙をしないこと。屋外または換気のいい場所で使用すること。必要に応じて保護具を着用すること。手袋、メガネだったり、あと面、あと保護衣などを着用してくださいといった旨が書かれております。そういったところをしっかり確認して、どう取り扱えばいいのか。あとは例えばさっきで言うと火の近くに近づけないでくださいよと。でもし火事になった場合どうすればいいのかとか書いてあったりします。例えば粉末の消火剤を使ってくださいとか。なので事前に読んでおく必要はあるのかなとは思います。そしたら実際に使っていこうと思います。はい、そしたら使い方なんですが、この辺に記載されております。使用前に容器をよく振ってください。付属の不織布に適量を取り数回こすってください。でガラス面やボディに本液が残らないように水で洗い流してください。使用上の注意点は、頑固な鱗を取るために研磨力を非常に高く設計しております。車種により傷つきやすいガラスがありますので、目立たないところで確認してください。プラスチック、超音波、熱線入り等の特殊ミラーおよび暴言、撥水等の特殊加工がされたガラスミラーには使用しないでください。ガラスミラー以外に付着した場合は速やかに水洗いをしてくださいとのことです。使い方はねそんな難しくないので、実際に鱗あるのでどれぐらいの効果があるのか見ていこうと思います。はい、そしたら実際に使っていきます。よく振って小腹符に取ります。こんな感じです。そしたら一部分にちょっと使っていきます。すげえ落ちる。ちょっと水拭きします。ほらこの部分ですね。綺麗に取れております。ちなみに鱗もスパッと取れてる。マジ落ちる。この辺の鱗ですね、これを除去してみようと思います。こういったところはねマスキングした方がいいですね。どうしてもついちゃうから。ちょっと乾いてみたいとわからないので乾くのを待ちます。どうでしょう。鱗なくなってます。で使ってる感じ、削ってっていうよりかはちょっと溶剤っぽい感じがありますね。すごい落ちるわ。はい、そしたら上側はやったのでちょっと下側やっていこうと思います。でガラス半面やっていきます。で油膜が落ちてるかどうかっていうのはちょっと目に見えて分かりづらいんですが、なんか触ってる感覚でなんとなく分かります。落ちてってるなみたいなのが。そしたらマスキングテープを剥がしの水をかけていきます。でしっかり洗い流します。でどうでしょうか。全然違いますよ。でこれ触った感じも全然違います。右側施工したところはかなりスルスルで、左に行くとザラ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 っていう鱗の感じがもう手に伝わる。めちゃめちゃ落ちてる。でそんな力もいらないです。軽くこすっただけでこれ全然違う。この音わかるかな。鱗ね、鱗なしから鱗の方に移動します。こんな感じです。そしたらもう少し頑固そうな鱗を取っていきます。頑固そうな鱗を見つけたのでこの辺鱗取りしてみようと思います。でフロントガラスなんですが、注意点としては、何かケミカルを使う時に特に酸性ですね、ブシュッとかけちゃうと良くないです。っていうのもフロントガラスってなんか飛び石とかで結構傷ついてたりするんですよ。でそこに液剤を、あれとかもそうですよ、ガラス用の撥水剤ビューって出るからといって液剤を飛ばして吹きかけるとその傷のところに入り込んで酸焼けすることがあります。スケール除去剤とかもねそうですね。スケール除去剤とかになってくると、フロントガラスに使えませんとかガラスに使えませんとかそういったことが書かれてたりするので、その辺は注意が必要ですね。ガラスに使えるやつでも、普通にアプリケーターだったり、今回で言うとこの不織布のクロスにちゃんとつけてからやる。直接ガラスに液剤をつけないことっていうのは結構重要だと思います。それを使っていきます。これ取れたらねほんと嬉しい。こんなもんの力加減で取れてそうなんですよ。わかります？取れてますよね。取れてるんですよ。最後水で流すんですが、ざっくりこんな感じです。
綺麗になってるんです。かなりね頑固な水垢だったと思います。今やったやつそう簡単に落ちない。水垢取りパッドとかでも結構こすんないといけないような鱗が簡単に除去することができました。この辺とかも残っているので、もうちょっとだけやってみようと思います。で今はね分かりやすくまだ水をかけずにやってるんですが、しっかり水で最後洗い流してあげてください。この辺ですね。この時に水垢見えます。でこれこすっていくうちにどんどん見えなくなっていきます。あと抵抗がなくなる、すごいツルツルになった感覚があります。除去できてるんです。これはねかなりすごいかも。続いてこちらもかなり頑固そうな水垢ですね。30プリウスのここかなり水垢つくんですよ。で狭くて水垢取りパッドとかだとちょっと施工もしにくかったりするんですよね。ここにねちょっと使ってみようと思います。1回じゃ厳しそう。どうでしょう。ちょっとね乾かないとわからないんですが、おお結構綺麗になったね。今日やっぱ頑固だね。まだ若干残っています。どうでしょうか。綺麗になったと思います。すごいね見違えるぐらい綺麗になっております。はい、といった感じで動画の方以上になります。で、今回はこちら、一年ケミカルズのガラス美人というガラスの鱗状スケールだったり、あと油膜を除去できる商品ですね。こちらを使ってみました。いろいろお伝えしないといけないことがあるんですが、まずね、使ってみた感想。僕もね、過去にいろいろガラスの鱗を取るものを使ってきました。その中でも一番楽にガラスの鱗を除去できる商品かなと思います。かなり簡単に落ちました。ここちょっときついかな、時間かかるかなと思っていたところも、僕の想定より早く楽に落とすことができました。すごいなと思っております。だから除去力で言うとすごいですよ。今までにいろいろ使ってきたけど落とせない鱗がありますっていう人は是非トライしてもらいたいなって思うんですが、ちょっと注意事項としては、最初に発がん性の恐れとかそういったことが書かれていますよっていう話をしましたよね。そこかなり重要で、もちろんねこの商品を使ったからといってすぐにがんになるとかそういったわけではありません。で、記載されている理由としては、ある特定の成分が入っている場合は記載しないといけないというルールのもと記載していますと。毒物でも劇物でもありません。なんだちょっと怖く書いてビビらせてるだけじゃんって思っている方もいるかもしれませんが、そうでもないと。っていうのもこの商品酸性なんですよ。要は鱗を酸で溶かしながら、あと研磨力っていう文字があったので、削りながら落とす商品になると思うんですが、念のためpH測ってみました。pHっていうのは、0から14の数字があって、真ん中の7っていう数字が中性で、そこから数字が大きくなるとアルカリ性で、数字が小さくなると酸性っていうのがその値でわかるんですけれども、このガラス美人は限りなく0に近い数字でした。0.0 いくつだったり、なんなら0って表示された時もありました。どういうことかというと、強酸ということですね。ピンとこない人いるかもしれないんですが、他のもので言うと硝酸って呼ばれるもの、あれも強酸ですね。それも pH1 ぐらいあったりして、あともっと分かりやすいものでいくと硫酸とか、硫酸も強酸で、0に近い。硫酸を素手で施工するって考えるとどうですか？ちょっと考えられないですよね。僕はね恐ろしくてちょっとできないな。けどその取り扱い方法を間違わなければ問題ないわけなんですけど、楽にね落とせるイコールちょっと何かしらのリスクがあるんじゃないのかっていうのは頭に入れておいてもらいたいかなとは思います。なので使用するときは必ず保護手袋、保護メガネで、今回防毒マスクしました。これはねちょっとやりすぎかもしれません。換気のいいところで使ってください。今回のこのガラス美人に関して言えば、一年ケミカルズが販売しております。かなり大きな会社の商品ということで、 SDS も登録すれば見ることができます。でもし、手についた時はどうすればいいかとか、そこら辺細かく書いてあるので、そこら辺チェックしてもらいたいなっていうのと、あとカスタマーサポートがかなり充実しております。販売元が大きいっていうのは何かあった時も含めて安心なんじゃないかなと
思います。だからまあこういった商品あるんですよ。全然あります。逆に書かれてないことの方が僕は怖いかな。だからそこら辺がね、その大手企業じゃないとかなり適当に扱っている部分もあったりするので、せっかく車きれいにしたのに手荒れしちゃって洗車が嫌いになりましたとかなってもらいたくないんですよね。あとお父さんとかね、洗車する方多いと思います。こういうのがね、お子さんの手に触れるようなところに置いてあったらすごく危険です。なのでまあその保管方法だったり、あとまあ協賛なので捨てるのも大変。そこら辺にピッて捨てられないです。まあそこら辺も SDS には書かれております。なのでまあその SDS 出せませんみたいな企業は正直信用しない方がいいっていうか、この企業ちょっとやばいかもって思った方がいいかもしれない。それぐらい危険なものって言ったらまあ言い過ぎかもしれませんけど、僕はなんかそのおすすめしといて何かまあ怪我をしたとかやけどを負ったとかそういう風になってもらいたくないっていうのがまああるので、まあ、こういったところもどんどん僕の方でいろいろ開示していきたいなと思っております。であとはまあこの商品使い方を間違わなければかなり便利です。手袋とか保護メガネをしっかりすればね簡単に落とせたので便利です。まあ注意点としてはまあアルカリ系のものと混ぜないとかだったり、あと酸性なので特にフロントガラスですよね。フロントガラスって飛び石で結構ね細かい傷が入ってたりするんですよ。まあワイパー傷とかもそうかな。ワイパーに砂が噛んじゃって傷がついたりする。そこにその酸性のケミカルが染み込んでしまうと中に浸透してって酸焼けとかなっちゃうケースもあるので、目立たないところでテストしてもらうがいいんですが、どちらかというとほんと頑固な端の方の汚れだけをこれ使う。全面使うってなるとまあリスクが大きくなってくので、これぐらいの鱗だったら、まあ、水垢取りパッドでいいやみたいな判断をしてもらいたい。何でもかんでも楽だからってこれを使ってるとあまり良くないのかなとも思っております。だからまあこの辺のね話知識がないとなかなかできないので、僕もねちょっと難しい部分ではあるんですよけど、まあ、伝えていかないといけないこともあるのかなとは思っております。まあそんな感じです。まあ、とりあえずまあ今回はこんな感じで動画の方以上になります。まあ、どうしてもね落とせない鱗もうどうしても落としたい、まあ、どうにかなんないかっていう人は一回トライしてみてもいいのかなとは思います。その代わり何回も言うけど、その保護手袋、保護メガネ、なんならまあ不織のマスクでもいいからマスクする、まあ、換気のいいところでやるとか、そこら辺はちょっと徹底してもらいたいなと思います。はい、とりあえず今回はこんな感じで動画の方以上になります。この動画が面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた来週。